の大きな家にお母さんと兄さんの家族と弟が暮らしていました。タシ、羊を集めてこい。羊たち、ずいぶん遠くに行っちゃったな。兄さんは欲張りで自分勝手だったけれど利口でした。弟はタシといい優しい人柄でした。でも少しぼんやりしているところがありました。タシ、それはよその家の羊じゃないか。だってどれも同じ顔をしているよ。何を言ってるんだ。お前みたいな間抜けはもう養っていけない。どこにでも行ってしまえ。タシは仕方なく家を出ていくことにしました。それを聞いたお母さんは悲しそうに言いました。そうかね、兄さんがそんなひどいことを言うのなら私も一緒に出ていくことにするよ。お母さんとタシは何のあてもなく歩いていきました。一日中歩いて2人はすっかり疲れてしまいました。お母さん、あの丘のふもとに家があるね。空き家のようだから入ってみよう。誰も住んでいないようだね。でもしっかりした家じゃないか。本当だ。なんて運がいいんだ。お母さん、ここで暮らそう。あくる朝、タシは斧を持って丘に出かけ、木を切って焚き木を作りました。そして近くの町に売りに行きました。焚き木はいらんかね。安い焚き木はいらんかね。焚き木はあっという間に売れました。タシはお金を握りしめて走って家に帰りました。そんなに急いでどうしたんだい、タシ。お母さん、焚き木が売れたよ。なんて運がいいんだ。これで少しの間暮らしていけるね。ある日のこと、タシはまた焚き木を作りに丘にやってきました。今日はまだ行ったことのない丘の陰に行きました。すると突然大きな石の獅子が現れました。わあ、これはきっとこの丘の守り神だ。住む家を見つけられたのも焚き火が売れたのもみんなこのお獅子様のおかげに違いない。きちんとお礼をしなけりゃ。タシはすぐ町に出かけて焚き木を売り、お祈りのためのろうそくを買いました。お獅子様、ありがとうございます。うほん、お前は誰だね。わ何が望みかな。びっくりした。お獅子様、脅かさないでください。実はお兄さんに家を追い出されました。母が一緒に来てくれたので近くの空き家で暮らし始めたのです。ほうほほう。これから焚き木を作ってヤクや羊を飼いたいんです。よろしい。お前の望みを叶えてやろう。本当ですか？そこで次の日、タシは桶を持って獅子のところにやってきました。うほん、その桶を私の口の下に持ってくるがよい。そうしたらその中に金を吐き出してやろう。しかし桶がいっぱいになったらすぐそういうのだ。いいかな。金を一つでも地面にこぼしてはならないぞ。はい、お獅子様、それでよろしいですか？すると獅子の口からピカピカの金の塊が次から次へと飛び出してきました。まもなく桶は金でいっぱいになりました。お獅子様、いっぱいになりました。その途端、金はピタリと止まりました。さあ、タシは驚いたやら嬉しいやら獅子に心を込めてお礼を言うと家に飛んで帰りました。大変だ、お母さん。僕らなんて運がいいんだろう。何があったんだ、タシ。タシはお母さんに不思議な出来事を伝え、桶いっぱいの金を見せました。まあ、本物の金じゃないか。こんなにたくさん。すぐお獅子様にお礼に行かなくちゃ。それから2人はその金でもっと大きな家を買い、ヤクや羊もたくさん買って楽しく暮らし始めました。さて、お母さんとタシが豊かになったという噂は兄さんにも伝わりました。
タシが大きい絵を買ってヤクや羊もたくさん買ったらしいぞ。一体何があったんだ？あのぼんやりしたたしがそんなにお金を稼げるとはおかしな話だね。そこで兄さんとおかみさんは白い布を少しだけ持ってタシの家に行きました。あら、大きな家じゃない。ヤクや羊もずいぶんいるな。ごめんなさい。タシはいるかね？やあ、兄さん、姉さん、よく来てくれました。兄さんはタシとお母さんに白い布を急いでかけました。そして挨拶もそこそこに家やヤクを手に入れた秘密を尋ねました。弟は快く不思議な石の獅子の話を全部話して聞かせました。そうか、そんな不思議なことで大儲けしやがったのか。くそ。いや、したのだね。よかったよかった。こうやってお母さんも一安心だね。タシの家からの帰り道、兄さんは羨ましくて悔しくてたまりません。あのぼんやりしたたしがあんな縁起のいい獅子に出会ったなんてね。どうしても獅子の金が欲しい。よし。兄さんはすぐ大きな桶とろうそくを持って獅子のところに向かいました。お、あの丘の影だな。よし。これで我らも大金持ちだ。兄さんは弟に聞いた通り丘の陰に行き石の獅子を見つけました。早速ろうそくを灯してせっせとお祈りを始めました。すると、お前は誰だね？わあ、何が望みかな？この間あなた様から金をどっさりいただいたタシの兄でして、私も金をいただきたいのでございます。ずいぶんずうずうしいやつだな。その桶を私の口の下に持ってくるがよい。そうしたらその中に金を吐き出してやろう。しかし桶がいっぱいになったらすぐそういうのだ。いいかな。金を一つでも地面にこぼしてはならないぞ。言われた通り兄さんは獅子の口の下に桶を持っていきました。すると獅子の口からピカピカの金の塊が次から次へと飛び出してきました。まもなく桶は金でいっぱいになりました。うわぁ、タシの言った通りだ。もっと出ろもっと出ろ。兄さんはもう夢中。桶がいっぱいになっても止めようとしません。その時あふれた金の塊がゴロンと大きな音を立て地面に落ちました。獅子は兄さんをじろりと見た後、一番大きい金の塊が喉につかえた。口の中に手を入れて取り出してくれ。そんな大きな塊が？閉めた。これでもっと大金持ちになれる。お獅子様、今取ってあげますからね。兄さんは大喜びで獅子の口に手を入れました。バクッ。わ、痛い痛い。獅子はしっかりと口を閉じてしまいました。お獅子様、痛いよ。口を開けてくださいよ。獅子にいくら頼んでも何も答えません。そして桶の中の金は見る間に石ころや土に変わっていきました。夕方になりました。兄さんのおかみさんはご亭主が帰ってこないので石の獅子のところまで探しにやってきました。あれ、あんたどうしたの？手が抜けなくなっちまった。獅子に口を開けるよう頼んでくれよ。お獅子様、お願いです。口を開けてくださいまし。何度お願いしても獅子はきくりともしません。おかみさんは仕方なく家に戻り、それから毎日ご亭主のところに食べ物を運ぶことになりました。働き手がいなくなった家はどんどん貧乏になっていきました。ある日、おかみさんは赤ん坊を背負い、食べ物を何も持たずにやってきました。もう家には食べるものが何にもなくなったんだよ。
この子にお乳をやるのが精一杯さ。ああ、おいらも腹が空いてたまらん。おいらにもお乳を飲ませてくれ。なに、お乳を飲ませるだと？あははははは。突然獅子が大きく口を開けて笑いました。兄さんはドスンと地面に転がりました。あはははは。兄さんは自分の欲張りを反省しました。私は自分の金を兄さんに分けておかみさんたちも楽に暮らしていけるようにしてあげました。あはははは。昔々大昔のチベットのお話はこれでおしまい。